夏アンジュカトリーナ行きますアンジュ目を開けると夏の暑い日差しが私の顔に降り注ぐいつの間にか私は眠っていたのかアンジュおはようよく眠れた見上げるとリゼがいた長い髪が私の方をくすぐるアンジュ話してるうちに寝ちゃってたんだよ こんなところで寝てたら熱中症になっちゃうよ。頭の後ろにぬくもりを感じる。もしかして、これは <laughs> ここださいな。膝枕思わず声に出し,出していた。理事はふふっと笑うと、私の方にかかる長い髪を耳にかけた。嫌だった嫌じゃない。待って、この会話2回目だな。待って、<laughs> ベルさんの時もしたぞ。 顔をそらしながらそうつぶやくとリゼがまたふわりと顔をそらしはかまあいいかふわりと笑う方が熱くなるのを感じるこの暑さはきっと夏のせいだけじゃないあいいっすね朝おはようさん重たいまぶたを持ち上げると目の前には乾が微笑んでいた少し照れくさい はよその思いを隠すように視線をそらして返事をするいつも通おり乾とたわいもない会話をしてから私はゆっくりと起き上がり出かける準備をするリビングへ行くめっちゃ噛むやんリビングへ行くともう朝ごはんの準備はできておりそれを口に運ぶ 美味しいし犬がにっこりと笑いながら尋ねるうんおいしいよかったおおきに優しい時間が流れる犬がいて私がいるこの日常が愛おしいさて食べたしそそう出かけるかそう思い食卓を立ったところで犬に認められる20振り返ると犬がクズクズと笑うふふ、<laughs> お弁当ついてんで 私の方についてる米粒をエビでぬぐって自らの口へ運ぶうんよしいってらっしゃい少しほうが熱くなるのを感じながら私も笑うありがとう行ってきます気をつけてな犬にどんどん好きになる私そう感じ <laughs> 夜それは突然の出来突然のことだったそれは予想外の出来事だった 一瞬唇に触れた熱い感触これは夢どうしてこんなことに <laughs> いいな <laughs> アンジュ今日家行っていいアンジュあっと配信中の出来事だった突然の申し出 いつもの冗談だと思った本気になんてしてなかったなのに本当に来るなんてインターホンが鳴りああドアを開けるとそこにはベルさんがいた途端塞が,られ塞がれる唇一瞬何が起きたかわからなかった憧れてたようなものではない乱暴なキス 嫌なわけなかったただびっくりして押しのけてしまう壁にぶつかるベルさんなんか微妙だなあごめんなさい私ごめんい,いえ私こそちょっとびっくりしちゃって嫌だったか視線を落としたままのベルさんは言う こんなにも心細そうなベルさんは初めて見る不安げな瞳違う違うのベルさん私嫌だったわけじゃ嫌じゃないですベルさんが顔を上げるそして<ん>二度目の抑えられる腕 今度はどれだけ力を入れてもどけることはできないアンジュベルさん <laughs> 夜はまだ終わらない友達の友にしようアンちゃん私結婚することにしたんだよねえ一瞬言ってる意味がわからなかった 少し前に知り合った人でさちょっとバカだけど優しい人なんだよねそっか喉が詰まるように感じる息がうまくできないうんあんちゃんも式に来てねそう言ってそしては嬉しそうに笑う好きな人について話す彼女の顔はまぶしくてこれは寂しさ嫉妬自分の感情が理解できない 妬ましいだけなのかそれとも私もしかしてソシエのこと胸がザワザワするあんちゃんのことだからもっと怒るかと思ってた裏切り者って楽しそうにキャッキャと笑いながら話すソシエ私今うまく笑えてるかなおめでとうソシエ幸せになってね式は絶対に行くようんありがとう 私はソシエの友達だから応援しなきゃ祝福しなきゃだからこの気持ちは気づかないふりをしておこう大丈夫ソシエの幸せが私の幸せだから本当おめでとう最後にもう一度だけもう一度だけ言った自分に言い聞かせるように自分の心を騙すように明日からもまた 友達でいられるように。